アートクレイシルバーの、ご説明をさせていただきます。アートクレイシルバーは最初粘土の状態で、形がどんどん手でどなたでも、子供でも大人でもおじいちゃんおばあちゃん誰でも粘土細工のように簡単に作れます。で形を例えば本当に棒状に伸ばして、例えば輪っかにしたりとか、もうどんな風にでも作って、例えばこの形あ可愛いなと思ったらこのまま乾かします。ドライヤーで乾かしたり、自然乾燥天日干ししたりとかして乾かしていただいて、そうするとカチカチの乾いた状態になります。で乾いた状態からヤスリで削ったり形を整えていって、でさらに形が、スムーズに綺麗になっていったら今度は焼きます。自宅のガスコンロとかで焼くこともできますし、それで約5分間、直火を当てるぐらいの800度ぐらいの温度で焼いていただくと5分間で焼き上がります。そして、焼き上がるとね、これが、ちょっと縮みあるんですが、真っ白けに焼き上がって、これも焼き上がった状態です。もう完全に純銀の、シルバーになってしまいます。 99.9% 非常に純度の高い純銀に仕上がって、見た目真っ白けなんですが、焼き上がったものを磨いていくと、もうすぐに銀が出てきます。もうピカピカの純銀に仕上がっています。はい、これでもうね、ブラシで磨くだけでも OK なんですが、もう一つさらに綺麗にする作業というのがありまして、このヘラっていうのを使ってこれでね、こすっていくと、もうピカピカの表面が出来上がってきます。純銀はね、非常にこう光沢の出やすい素材なんで、こう磨きヘラという、仕上げ専用の仕上げの道具を使うと、こんな風にすぐにピカピカに仕上がるという、お手軽に粘土から純銀になるという、そういう素材です。アートクレイシルバーです。よろしくお願いします。